2007年です。ほんまにいつも思うけど早いな、まあ、もう 5、6 年前ですかね、これね。メロリーナ18、トンボの滝行きですよ、これ。トンボの滝にね、あの外国製、アジア製のね、これはね、赤いやつはね、中国は広州で作ったね、 MCR125 いう単車ですね。あのエンジンのシルエット見たらね、 FTR と全く一緒でね、あのホルダー、エンジンのホルダーとかね、あの辺のね、穴がね、 FTR で目くらぶたしてあるところがね、これで使われとるんですね。であと蓋されてたキックスターター、あれもこれにはついておりました。もうコピーエンジンやったのかもしれないですね、これね。ところがまあ、なかなかのね、あの品質でね、あの中国の方もね、もうちょっとだけね、あの頑張っていただきたい、あの品質でしたけれどもね。のこの外のね、この外見はかっこいいんですね。走りもね、全然悪くなかった、なかなか。あのまあ、言ったらね、この時代のね、ちょうどね、あのスーパー4ね、CB400 スーパー4、まあ、あれイメージの車体でね、まあ、シルエットは非常にかっこよかったね、よかったんですね。これとね、あのタイで作ったあのタイ株ね、125ドリーム125とね、2台で行ったんですよ。急にまあ思いついてね、天気が良かったんで、あのとか走りに行くとかいう感じでね、ちょっと前からその地図で気になってたその精霊の滝っていうのに行ってみようやないかっていうね、思いつきツーリングでしたけど、これがいいところですね。この防具の表紙をね、ちょっとね飾らせてみましたけどね、これね、ね、あのブルガリのね、あの裏表紙とね、このもうこれぜひとも並べたくなるね、このね品質でしたよ。まあボルトがね、もうめちゃめちゃ落ちましたね。スイングアームエンドまで落ちましたしね。もう 数知れずね、ボルトは脱落しましたけど、まあ、やっぱ最高はやっぱね、あのスイングアームと車体を止めてるあのいっちゃんでかいボルトね、あれがね手で回ったというね、あれはね本当に完全脱落しましたね。 このネジ緩んだあかんやろっていうね、反省してね、要はあの増し締めすらそれでいいことが分かってね、だいぶ脱落してから気がつきましたけどね、増し締めが必要なオートバイでした。何ら問題なかったですね、上までスカッと回りましたしね、時速90キロぐらい出ましたしね。サスペンションも柔らかかったですけどね、あのワインディングもあのそこそこに、あのこのタイヤを助けてあげながら走ったら十分楽しかったですね。なんでこのね、こんな品質のその MCR125 ね、よう買うたなってね、こう結構言われましたよ。そんなパチモン臭いもんとか、俺はね、その実はなかったんですね。あの1989とか90とかね、なんかその辺ですよ。あの中国のね、あのこうタクラマカン砂漠とかね、あのバックパッカーをね気取ってね、あの旅行行ったんですね。あのウルムチとかね、カシュガルとかね、カーシーとかね、新疆ウイグル自治区とかね。でまあその時に思ったのはね、あの砂漠にね VMAX 走ってませんでしたね。ね、あとね、あの RGB ガンマとかもね走ってないんですね。こんなもん持って行ってもね、クソの役にも立たないですからね。結局役立つのはね、デコボコ道でも平気で走れる、荷物をいっぱい乗せれるフラットなシートの18インチのタイヤのこういう単車なんですね。壊れてもどこの町でもこう適当な部品でくっつけて直せるという、ね、走破できるっていう、ね、でガススタなんかねあらへんですからね。これリッター30、40平気で走ってくれる、こういうやつらこそ、優れた単車やと。
で俺はねそこでねそのみんなねもうボロボロですよ。そんな単車その時俺 TZR54 排気乗ってましたけどね、こういうふうにその付き合ってるそのオートバイ、ね、中国の人たちがね現地の人らが乗ってるのを見て、こっちの方がね俺かっこよく思えて帰ってきたんですね。2ヶ月ぐらいねこう放浪的に行ってましたけどね。だからなんか俺もねこんなん乗らんなあかんような、ね、気になっとったんですね、ずっと。でそこでねあの大陸旅行の時にこういっぱいおったこの空冷125ホンダのねこれがねポンとこう日本に入ってきてねめちゃめちゃ乗りたくなったっていうのが確かなんですね。あの FTR の高速道路、赤線、カッパガレ事件もありましたけどね、まあ、向こうはね CB125T この超高級車でしたね。あとねなんか CG125 ねとかね、あとねそれのパチモンのねなんかこう漢字の名前のついたやつがね幸福号とかね、なんかねもう奇怪なやつがいっぱい走っておりました。みんな4ストローク空冷十分なんですね俺。まあ僕もそういう感じでそういうのにかぶれてたんですね、うん、俺ねでも68歳とかね74歳とかになったらねこれに回帰するつもりですよ僕は。今はね130キロぐらいでるねあのスズキの20馬力ぐらいある ST のね250でね、まあ、機嫌よく走ってますけどね、最後はねこれに回帰しますよ。だいたいねこれよりもね1馬力2馬力ねあの馬力の低いはずのねあのヤマハの YBR125 これを転がしてる人間がね思いっきりあの身近におりますからね。上りはねさすがにねあのバックミラーの中からいなくなります。しかしねフラットな道とかねあの下りの道やとですねあの、例の綿格子 IBR125 はね僕のバックミラーから絶対に消えません。つまりねこいつらで十分なんですね実は本気を出せば。ちょっとねあのオートバイねあの大きすぎます。ね本当は大きいオートバイがね乗りたいんですけどね、リッター48走られるとねやっぱね坂道はダメです。もう坂道になるとね悲しくなってしまいますけどね。あと2人乗りするときとかね、こういう単車でね2人乗りでねあの時速50キロとかでねとことこね山を分け行くとね幸せな気持ちになるのは確かですけどね。これ着きましたよこれ精霊の滝ね。精霊の滝、精霊ってなんやねんってねトンボなんですよ。まあ、そのトンボをねその中国音読みしてねあの精霊って言ってるんですけどね、まあ、そっちの方がかっこよく聞こえるからなんでしょうけど、まあ言うなればそのルー大柴さんのですねあのヤブカラスティックと、まあ、全く同じですね、トンボの滝なのにね、なんでトンボか言うとねさっきちらっと看板が映っといましたけどね雄略天皇様がですねこの辺に狩りに来はったと。確か雄略天皇さんですね狩りに来はった時にねそのアブが飛んできてね、ピッとこう血吸いに来たんですね。そこにねこうトンボが来てねそのアブをパッとこうかっさらっていったと。でまあ天皇がですね「これこの看板に書いてあるトンボあっぱれ」とね「偉いトンボ偉い」って貸したとね「トンボの滝」ってほんまかいっちゅうね、ほんまかどうかわからないんですけどね僕は信じますよ、そういうことがあったっていうことを信じましょう。そっちの方が面白いですからね、そっちの方がいい。僕はプロレスファンですからね、そういう設定は信じるんですね。そっちの方が楽しいから、この雄略天皇っていうのは、まあ、和王武じゃないかって言われてるね、鉄のあの剣にね名前が書いてあったっていうね
っていうのなんですけど、まあ、めちゃめちゃ古いですよねこれ考えたら。江戸室町平安時代、うん、とんでもない、もっともっと古いね人の話ですけれども、この辺はその昔話、あの古代天皇話っていうのは、あのなんすかそのこう真っ向臭い系のとかね、その説教臭い、真っ向も説教もないね、このあの人間はこないして生きなければならないっていうような話のね、まだ伝わってきてない時の話でね、みんなねめちゃくちゃなんですね、もうあのもうあのエロとね、ええ女やからね取ったとかですね、あのムカついたから芝居たとかね、女ばっかり出てくるんですね。もう人間のそのあるがままでね、奔放に大暴れするわけですよ。もう嫉妬はするわね、もう疑いはね、こう人のこと疑うわとかね、もう大暴れね。でもね、この昔話っていうのは楽しいんですね。そういう時代の天皇さんがここへ来てトンボに助けてもらったというね、ほんまにほんまかいなとしか言いようがないですけど、精霊の滝なんですね。確かに松尾芭蕉のね空母なんかもありましたけど、これこの滝、あの吉野のね169号線ね、吉野川沿いのやつ、これずっと169号線行って、トンネル、長いトンネルをねこう宮滝大橋を渡って、で長いトンネルをくぐってすぐ右ですよ、大して遠くない、行き過ごしてしまいそうな、ね、感じですね。ビャーンと実際ずっと行き過ごしてたんですけど、まさかね国道からちょっと入ったところにね、こんなね強烈なねもんがあると、見せ物があるとはね本当思いませんでした。でもこれはねちょっとね素通りするのはもったいない、うん、こう岩をうがってね、あの岩のドームチューブみたいなところをねまっすぐズドーンとこう二段構えで水が落ちていくんですよね。怖いような感じですね。なかなか迫力があるんですよ。郡山のね、これもまたね暴君ネロっぽいね、豊臣秀吉の甥っ子、豊臣秀忘れました。秀何だっけな。確かね秀吉の甥ですよ。秀吉の甥がね、もう猛烈に暴れん坊でね、そのお殿さんがねここで死んだっちゅうね、そういう噂もありますね。噂っちゅうか、もうこれ記録されてるからこれ確かなんでしょうけどね、まあ、あんまりその無茶しすぎてね、家来の一人ともろともねここに転落したっちゅうね、で断絶ですけどね、そんなもありましたよ。似てますね、考えて言うてみ、考えてさっきの雄略天皇と、雄略天皇も相当強烈激しい方でしたからね。で秀吉の甥っ子でしょう。面白いですね。これはね帰りのね水越峠ですね。今309号線には長いトンネルがね、水越トンネルできてますけどね、このトンネルができる前ね山越えしてたやつをね120号らしくこの上を通って行ったんですね、これ。まあこれもね非常にこじんまりまとまったね小さいツーリングですけど、日帰りでね滝見て帰ってきたっていう、これでもやっぱ楽しいもんですな。やっぱ玄関出てね即ですからね、スキー板積まなくてもいいですしね、スキー場にね4時間かけて行かなくていいですしね。オートバイっつうのはやっぱこう贅沢な乗り物ですよ。行こうと思ったらねアクセルひねったらどこまでも行けますからね、えらいどえらい安いお金で、まあ大気汚染はするけど、ね、平和な道楽ですよこれね。危ないけど